西線経由敦賀駅に乗り換えます。新快速湖西線敦賀行きが12両で参ります。前4両は敦賀行き、後ろ8両は大見今津行きです。お待たせいたしました。ご乗車ありがとうございます。湖西線新快速敦賀行きです。次は大津橋、大津橋です。53分発、武府、鳥羽方面、普通列車、福井行きです。まもなく発車いたします。今日も JR 西日本をご利用くださいまして、ありがとうございます。この列車は武府、鳥羽方面、普通列車、福井行きです。この先、南今庄、今庄、湯道の順に、終点の福井まで各駅に停まります。この列車は駅に到着いたしましても、自動でドアは開きません。速やかに乗務員までお知らせください。次は南今庄、南今庄です。お出口は左側です。
車の通過待ちを行っております。10時13分の発車です。まもなく竹舟です。お出口は左側です。ご乗車ありがとうございます。この列車は普通列車福井行きです。次は鯖江です。
今特急列車の通過待ちをしております。運転を行っております。次の列車は13時31分を予定しております。津幡宇野家方面普通列車高松行きとなります。13時31分となっております。乗り場は恐れ入ります。駅の案内にご注意ください。乗り場は駅の案内ご注意ください。また富山方面津幡から先富山方面ですが、先ほど12時6分泊まり行きから運転を再開しております。12時6分泊まり行きから運転を再開しております。次は13時2分発の普通列車の富山行きです。13時2分発普通列車の富山行きです。なお運転再開してすぐとなりますので、運行情報、駅の案内放送などを十分ご注意ください。まもなく終点金沢です。お出口は右側7番乗り場の到着です。ドア横開けるのボタンを押してください。お客様にお知らせいたします。この列車には優先座席を設けています。ぜひお席をお譲りくださいますようご協力をお願いいたします。お客様は降車後改札口に設置してあります IC 専用改札機に際は足元にお気をつけください。
入れください。 IC カードをご利用のお客様は降車後改札口に設置してあります IC 専用改札機にタッチして出場してください。列車とホームの間に少々段差があります。お降りの際は足元にお気をつけください。JR 東海をご利用くださいましてありがとうございます。ご利用の列車は新快速豊橋行きです。停車駅は鮫貝、大湊丘、柏原の順に途中岐阜まで各駅に停車した後、岐阜から鮫は尾張、一宮、名古屋の順に停車します。お客様のお近くで不審な荷物や不審な行為にお気づきの場合は車掌または駅係員までお知らせください。特別快速豊橋行きです。この先保津に新岐阜岐阜の順に各駅に停車をし、岐阜からは尾張、一宮、名古屋、原山、刈谷、三条、深崎、川郡、終点豊橋の順に停車をいたします。今日 JR 東海をご利用いただきましてありがとうございました。まもなく名古屋に到着いたします。2番線の到着、出口は左側です。ローカルに手を離して待ちください。 We will fly back to Amaya, the road on the left side will be open。終点